深川市は北海道中部に位置し、空地総合振興局に属するし、深川市中心市街地氏名の由来、成立の経緯は忘れられている。市街地付近はアイヌ語で有水池を意味する目と呼ばれたが、1890年頃から深川の名が出現している。一説には市街の北を流れる大砲川のアイヌ語名、王婦内の意訳とされている。 深川市中心部周辺の空中写真。2009年9月27日撮影の8枚を合成作成。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成。石狩平野の最北部に位置する都市。南部を除く三方を山に囲まれた地形。市中心部を東西に石狩川が流れ、その周辺に水田が広がる。 また、北部の山間部を右流川が南流してくるが、地域の平野部にはほとんど入らないまま、西へ抜ける。空地総合振興局北部における交通の要衝で多くの鉄道、道路が集積する。気候は、やや内陸的な気候で寒暖の差が大きい。特別豪雪地帯。住宅団地市長市議会深川市立、病院深川郵便局会が行きた。 空知信用金庫本店北空知新聞社新聞社中継局拓殖大学北海道短期大学クラーク記念国際高等学校深川駅深川インターチェンジ道の駅ライスランド深川以下の事業者が路線バスを運行する高速道路国道道道道の駅級北海道拓殖銀行深川営業所史跡史指定ありがとうございます